ということで今日は今も言ったようにビリー一田が帰国いたしまして、カントリーをね長年やってきた、そのカントリーの音楽をぜひ聴いていただこうということで、このあと2曲ほどビリーの、タイトル言ってください。英語で書いてあるから読まれてない。1曲目がフォギーマンブレイクダウンという、あのブルーグラスでもあるんです。普通はバンジョーの曲なんですけども、僕自身であのエレキギターにアレンジした曲。2曲目は僕も少しあのフィードルをやるんですけれども、であのメドレーを3曲あのメドレーにしてやらせていただきますので、ということで思いっきりカントリーを楽しんでください。
なハエを弾けるんですかね。でなんかその陽気ちぎれてますよ。大丈夫大丈夫、これのれんみたいになってますよ。ちぎれてる、ちぎれてる、次の時はもうなくて、ちょっとどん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 それなくなってしまうじゃん最後は。そうだから早ければってもんじゃないと思うんですけどね。でもすごいですね。本場のフィドルをお聞きをいただきました。ということで、はい、もうなんかもうちょっと皆さんにお伝えしたいですか。曲間違えたんですか。黙ってたら分からへんのに。言わんでもということで、今日 の、 演奏メンバーをご紹介をさせていただきたいというふうに思います。そうですね、こっちからいきましょうかね。ベース、帽子かぶってありますけどベース、河合哲平くん。その隣の IT 企業の社長みたいな背広着てる新地でモテモテのピアニストちゃうわ、ドラマ新地でモテモテドラマ久下隆。どう見てもなんか青年実業家のちょっとエッチなお兄さんみたいな感じがねするんですけどね。そして失礼しました、間違えました、ピアノですね、ピアニスト西田ひとし。西田ひとし君はもしかしたら皆さんね結構見てはるんです、実は知ってるんですよ。朝ドラのべっぴんさん、神戸がテーマのべっぴんさんを覚えてらっしゃいますか。あの中でジャズのシーンが何回もありましたでしょね。あそこでピアノを弾いていたのが NHK から引っ張ってきました。で彼はもう本当に神戸だけじゃなくピアノに関してはもう若手ピアニストとしてトップでいらっしゃって、で皆さんのちょっと上お席の置いてるかもわかんないんですが、彼の CD ですか、 CD コンサートですか、どっちの宣伝、ライブの、ご案内も置いてあります。それから CD はでこっち来てせっかくやから置いて、はい、あーとか言うてなんで、はい、ここで喋って、はい、どうぞ。皆さん今日はありがとうございます。西田ひとし。ありがとうございます。テレビあった。はい。ね、なんかべっぴんさんにもちょっと出させていただいて、なんかね、すごいとても緊張したんですけど、テレビとかほとんど出たことなかったもんで、とてもいい経験させてもらいました。ほんで今日はそのべっぴんさん の、 時代 の、 曲を集めた CD というのを持ってきまして、まあ、僕が参加してるんですけど、思い出のサンフランシスコとか、オンリーユーとか、黒いオルフェ、すごい曲ばっかりです。星に願いをとか、モナリザ、テネシーワルツね、これから歌います、まあ、そうですね、曲、入ってる CD を今日2枚ね、2種類持ってきてますので、2枚だけ持ってきてるんですか。各まあ10枚くらいですかね、持ってきてますので、はいはい、そこでちょっと、まあ、休憩時間とかに受付のとこですか、受付で、はい、販売してますので、もしよろしかったら、ちょっとこのどの曲でも全部ひとし君が弾いてるんですか。あ、そうです、僕全部弾いてますので、ボーカルの人と、はい、デュオなんですけど、はい、もしよろしかったら今度は私も歌わせてくださいね、ぜひとも、はい、ぜひともなんか心から思ってない。はい、ありがとうございます。バイオひとし君、はい、サイン、はい、します一応、はい、じゃあもしご購入いただいた方は、はい、後でちゃんと1枚1500円です、はい、1500円ですので、はい、はい、もしよろしかったら、はい、ありがとう。というフランクに宣伝も入るというちょっと変わったライブですが、今のね懐かしの曲っていう中で出てきました。じゃあテネシーワルツ、これエリッチェミさんが歌われた歌詞ですかね。え、大丈夫ですか。えということは2ステージ目はファーストステージにやるやつをやるわけですね。だから言わんでも、言わなきゃ分からへんっていう。
誰も分からへんって。お父さんがバック演奏が、バック演奏が起こってる。バック演奏そら起こるわな、そらそうやな、全然ちゃう。お客さんは分からへん、でもバック演奏びっくりしました。びっくりした、やっぱりびっくり。違う曲や、違う曲や。ニューさんなんかもう踊れてるやん、どれやっててみたいな感じです。アメリカに45年も行ってるとこういう風にちょっとボケるみたいですね。はい、じゃあ、ちょっと待って。